最寄り駅の改札抜ければいつもよりちょっと勇敢なお父さんダディ、その背中に愛する人のうおうお声がする、午前6時オン、暗いニュースやサイジュースで流し込み、朝から全力疾走、きっと今日も試験抜刀、でも鳴らすな10カウント、家族にとってのヒーローになるため、転んでも立ち上がるんだぜ。株はまた急落と仕掛かる重圧、満員電車の万歳はギブアップじゃない冤罪対策、ネオン街の誘惑すり抜けて週末、家で待つ愛おしいファミリー、その笑顔がある限り、最寄り駅の改札抜ければいつもよりちょっと勇敢なお父さん、ヒーロー、人混みにも紛れないサンシャインで、振り返ると夢の足跡、その延長線のアスファルトさ、ダディ、その背中に愛する人の見るとさ、旗から見たって一見そんなに冴えない普通のサラリーマンだって、いつも家族のため人知れずに一人で戦ってる、照れくさくて言いづらいけど頑張っているのも分かってる、株はまた急落の仕掛かり中圧、そう溜まったストレスをこらえて遊びに行きたい気持ちを抑えて、ネオン街の誘惑すり抜けて週末、体に夢中って家族サービス、また迎える月曜日、繰り返す毎日の中にもいろんなことあるんだぜ、父さん、ルイ、人知れずに世の中へファイティングポーズ、男は涙をこらえながら大切な人を守るもんさ、あっぱれ、その背中で愛を背負って、紛れないサンシャインで